ということで今フィリピンの大発見。何大発見って。セブンイレブン。喉ちょっと乾いてるから、まあ、マニラで水っていくらぐらいなのかなって簡単にちょっと紹介します。はい。レッツゴー。見たことないね。危ない危ない。ああ、U ターンできない、U ターンできない。あ、ベロのご飯あった。私のご飯、うん、違うよ、私これです。あ、ベロちっちゃいね。うん、深いから、一人しか通れない。オッケー。ベロちゃんもうなんかバックで行ったらバックで行くしかないね。バックで行くしかない。はい、元後ろ行ってください。あ、はいはいはい。とりあえずね、水買ってね、ちゃちゃっと終わらせましょう。これ15だ、30円。30円。いろんなやつあるね、これ。アクエリアスっぽいね。アクエリアス60円。コカ・コーラが500ミリで38ペソ。80円ぐらい。あ、安い。安いよ。150円だよ。2分の1だね。10リットルで81円じゃない。やばくない？160円。え、めっちゃ安くない？安いかも。安い。Thank you.